ビーカラフル RKB。 毎週多彩なゲストをお迎えして皆さんに熱いトークセッションをお届けします。池尻和歌子のトコワカ。おはようございます、池尻和歌子です。今日は包装資材メーカーの女性社長にお越しいただきました。今日のゲスト、日新化学株式会社代表取締役社長の渡辺博美さんです。おはようございます。おはようございます。渡辺さんは大賀町のご出身で、はい、北九州でこの日新化学というのは、まあ、主軸になっている事業というのはどういったものになるんでしょう。はい、ポリエチレンっていう素材から作られる製品の主軸にしている事業になるんですけれども、ポリエチレンって言われても多分皆さんっていう感じになると、どういうものですかね。はい、ですね、身近なものですと、はい、スーパーに行くとレジ袋とかあるじゃないですか。 ありますね、あれとか、あとは多分食品を詰めるときにテーブルがあって、その上にこのコロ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 って回すその袋ありますよね、はい、ああいうものだったり、あとはご家庭で使われているゴミ袋だったり。ポリエチレン素材って皆さんよくわからないですもんね。でも身近にあるものです、で決してその有害なものではないってことですよね。燃やしても。そうなんです、燃やされてもですね、水と二酸化炭素しか排出しませんので、はい、自然にちょっと帰る素材にはなります。福岡工場と工場はもう一つあると伺ってますけれども、はい、千葉県にあります。その工場でこの袋は作られてるんですね。おっしゃる通りです。営業所もかなり数多いようですが、はい、だんだん増えてきて、今では本社を入れて8拠点で頑張ってます。じゃあもう全国で使われていると思っていいですね。そうですね、工場が2つありますので、はい、そこから全国に展開させていただいてます。今日はあの可愛らしいキャラクターを連れてきてもらったんですが、これは名前なんて言うんですか。これポリミと言います。ポリミ、オリジナルですか。そうです、弊社の公式キャラクターになります。このふわふわした感じと、まあ、白がポリエチレン的なポリですよね。、はい、そうですね、これウサギがモチーフなんですけどね。そうなんですね、はい、でちょうど耳のところがリボンみたいになってる、ね、そうです、袋をこう結ぶ感じで。なるほど、うん、日本製なんですよ。これ手作りで作っていただいてます。そうですか、はい、温かみがありますよね。私たちも欲しいと思えば購入できるんですか。はい、もちろんです。です、これは EC サイトで販売されてますのでお買い上げできます。そしてポシェットを下げてますけれども、はい、私お気に入りなんですけれども、これはお買い上げくださった方皆さんにプレゼントしている社員の手作りポシェットになります。これも社員の方自らが動いてくださってるんですね。そうなんです、はい、ポリミちゃんは今いろんな場所で活躍中と伺ってますが、はい、どういう場面で出会えそうですかね。まずはですね、企業説明会で登場いたします、はい、着ぐるみがあるんですけど、ポリミちゃん登場すると皆さんが喜ばれるので、はい、登場していただいてます。あとは、はい、九州アスティーダっていうところのプロ女子卓球チームを応援しておりますので、ホーム試合があるときに応援に一緒にポリミも、はい、来ます。卓球とともにポリミちゃんにも会えるということなんですね。そうなんですよ、はい、今じゃあ大活躍中のポリミちゃんですけれども、誕生秘話なども含めてこの後詳しく伺っていきたいと思います。はい、創業から50年以上経っている日新化学さんですが、はい、創業者はお父様と伺っていますけれども。はい、そうですね。お仕事ぶりはじゃあ小さい頃からご覧になってたってことですか。それが全くなんですよね、ちょっとお邪魔しに遊びに行ったことはあるんですけど、ちっちゃい頃ですね、はい、全然知らないままずっと27年間別の会社で夫とともに、はい、なんていうんですか、動くパン屋さんみたいなのやりたくて、もう定年退職になったらするぞっていうふうにやってたんですね。ただその間もですね、はい、父からよく電話かかってきてたんですよ、うちの会社に入らないか、うちの会社に入らないかって。でもそのたびに自分の夢があるので、はい、嫌です嫌ですっていうふうに軽く、はい、まあ、ことお断りをしてたって感じだったんですけれども、ある日同じような電話があったんですけれども、はい、私がつかなかったら自信がなくなっちゃうかもしれないっていうふうになって、なくしてはいけないっていう交渉のことまでは考えてなかったんですけど、なくなったら嫌だと思ったんですよ。その働いていらっしゃる方たちがお電話してたりとか、あったというか遠目で見たことがあったりしてたんですね、なのであの方たちの生活どうなるんだろうってなったら絶対嫌だなって、もうそれだけだったですね。あ、じゃあやっぱり従業員の皆さんのことを考えたらここで終わらせられないって思ったんですね。はい、そうですね。で社長に就任されたのが、はい、2019年ですね、はい、
じゃあもう4年ぐらい過ぎましたけれども、そうですね、やっぱり引き継いでよかったなという思いですから思います。最初はその勢いだけでついたんで大変だったんですけれども、でも、はい、今は本当に皆さんのなんていうんですかね、日々成長する姿を見るのがとっても好きです。皆さんの生き生きと本当に笑顔でお仕事されている印象ですね。はい、ありがとうございます。社長に就任されてまず始めたことは何だったんですか？挨拶から始めました。そこから皆さんの雰囲気が変わってきたら、次にはちっちゃなプロジェクトっていうのをたくさんやってもらいました。そのプロジェクトっていうのがですね、はい、最初にやったのはポリミを作ることだったんですけれども、はい、社内の中で皆さんが日進化学っていうのをどのようなイメージをしているのかっていうところからちょっと作りまして、それとあと名刺ですね、名刺のプロジェクトチーム、はい、それはやっぱり社長発案のこういった小さなプロジェクトがあると伺ってますが、はい、これは例えばどういった動きになるんですか？最初に私が会社に入社した時に本社に来て挨拶から始めようって思ったんですよ。なるほど。挨拶って基本だし、朝挨拶明るくしたら皆さんの気分が明るくなるって思って、はい、で社員の方たちの自発的な行動を即せるものがないかなって思いついたのがその名刺。社員が作ったらきっと楽しいものになるに違いないと思ってお願いしました。あ、じゃあもう社員の方が書いたりされてるわけですね、はい、その当時4名か5名ぐらいでチーム組んでいただいて、で名刺を作っていただきました。あとはサブカルって言って自分の好きを追求するチームだったり、EC サイトのチームだったり、あとホームページのチームだったりですね、採用ページとかを社員にやってもらいました。あとは自販機チームだったりとかっていうのをもろもろやってもらってます。すごいアイデアがいっぱい出てきてますね、はい、新しいことにいろいろ取り組んでいらっしゃいますが、これは何ですか？これはですね、はい、いいねカードを入れるボックスなんですけれども、はい、いいねカードって人のいいねを見つけてもう書いて入れるっていうやつなんですけれども、私とかチームの方がそのいいねカードをいろいろ見るじゃないですか。でたくさんいいコメントをしてくださった方も見るので、それを皆さんの中でこんなことに気づかれた方がいますよっていうことが発表できるので、皆さんそれを興味津々に聞いてらっしゃるんですよね。そういうふうにしようと思われたのもやっぱり社長のアイディアになるんですかね。そうですね、皆さんが最初は自分から手を挙げて何かをするっていうのに慣れてなかったんですね、はい、ですけどそうやったら楽しいじゃないですか、でその喜びを知ってほしくて、私が思いつく限りのアイディアをどんどん出していってやってくれないっていうふうにするとやりたいですって言ってくださって、でチームがこう発信していってって感じですね。ということはその社員研修だとか社員の皆さんが集まる機会みたいなものも、はい、人が成長するときにはきっかけがないとなかなか難しいじゃないですか、なのでそれをやろうって思いまして、社員というか社内の中で月一の勉強会、これって社員の講師でやるのと、はい、あとは外部の方にも助けていただいて、外部研修だったり内部でやっていただくコンサルの方に手伝っていただいて研修ってのもやってます。やはり変わってくるものですか？変わりますね。皆さんいろんな方たちとこうお話をすることによって知識が含まれてくるじゃないですか。どんどん積み重なっていくことによって自分のできることが増えていくんですね。それが本当にアイデアだったりプロジェクトだったりにつながっていますね。チーム化するっていうのもメリットが大きいですね。そうですね、本当は私も入りたいぐらいです社長は多分いろんなチームのもう主軸になってると思うんですけどねなんか会社に入ってすぐの場所にも自販機があったりして、はい、これちょっとまたワクワクする要素の一つですよね。これはですね、はい、実はこう社外向けというよりは、はい、社内に向けて会社で作ってる、自分たちが作ってるのによく製品を考えたことがないっていうお話をされていたので、もったいないので自販機を置いたら買ってくださるかなって思って自分たちの製品だったりとかですね、知ってほしくて置こうと思いました。実際に皆さん購入されたりしてるんですか？してます、してます、はい、いい雰囲気、いい流れが進んでいる感じですよね、目指すべき姿、60周年70周年向けてはどういうふうに描いていらっしゃるんですか？私ですね、はい、ありたい姿というかなりたい姿があって、大学とアミューズメントパークが融合したような企業になりたい。大学っていうと皆さんが研究したり学んだりいろんなことをこうアイデアとかを創出するところではないですか、はい、それは会社の中でいうと開発に多分つながりますよね。
で自分のアイデアが形になるとなったら楽しいですよね、でそれだけではなくてアミューズメントパークっていうのは人々に喜びとか楽しみとかワクワクドキドキっていう夢を与えられるところじゃないですか。そういうところになりたいって思ってます。素敵ですね。オンガ町が今暑いですね。暑いですそれでは社長、今日の思いを色紙に書いていただきましたのでよろしくお願いします。こちらです。はい、人の成長が私の喜びです。もう皆さんがどんどん成長されている姿を見ることこそが糧になっていらっしゃる。そうなんです。私その何よりもですね、人が成長しているところを見るのが楽しくなってきて私の喜びとなってます。もう社長業が転職っていうことでしょうね。ありがとうございます。今日は貴重なお話ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。新しいものをどんどん生み出していただきたいと思います。はい、頑張ります。今日のゲストは日新化学株式会社代表取締役社長の渡辺博美さんでした。